これ雑談たぬきのキャップかなんかだろこれ。なあ、リスナーおぐれだよ。人間の靴、ね、腹すれ、こんな飯食ってんだよ。か、ね、紙の皿にさ、米入れてさ、ね、カップラーメンな、こんなのだったりとかさ、な、バカじゃないの、こんなのわざわざさ、なんかこう書いてこんなの。な、なんか食ってるもん一緒じゃねえか、大体。ほじき見て、クソみたいな飯食って、紙皿にこんなさ、何、ね、米こうやって入れて、なんかパッサパサの米みたいなの。ああ、佐藤のご飯の方がいい、まだマシだ、こんな。ほんとに。恥ずかしくないのかね、こんな。飯の画像とクズだ、どうこうだ、何こうだ、とか言ってて、てめえだと同じような生活してんだろ、バカ。ああ。都合のいい時だけネタとか、バカなんだろ。絶対嫌だわ、うん。人のこと言う前に自分のこと見直せよ。ジェジェ思うけど、うん。マジで、うん。本当に。かわいそう。うん、あ。あ、何？これお前、赤の側面はお前のことなの？だって他の人間は炭水化物に炭水化物とか、ね、こうやって書いてるけど、ね、お前のこともしかお前なのこれ。もしかして、これ反論したってことは。だって他のバカのアンチがやったことでしょ？アンチがこういう飯を食っただけで、お前なんて言ってないじゃん、これ。全然。お前？もしかして。だからお前の飯のこと言われたから気に食わないの？だって別にお前はそういう飯食ってなかったら、このことについて反論しないよね。お前か、匿名でよかったな。恥ずかしい思いしなくて。うん、そういうことか。うん、な、うちのリスナーいい飯食ってるよ。ああ、うちのリスナーいいね。もうお前はほんと、そんな飯食ってない。マジで。例えばね、うちなんかもうね、飯って言ったら工事だけど、工事だけどさ、工事がもう飯あげてくれっからいっぱいな。うん、工事の飯とか全然うまいわ、本当に。お前ら、クソみてえな飯食ってんだな、本当に。ちょっと写真が期限切れだけどよ、な。こういう飯をさ、あ、ほらもう、工事はこういう飯を、ほらこういう飯食ってるよ、ほらこういうのをな、こういうのこうやってね、これね、俺のオプションのやつだけど、うん。な、こういう飯を食っておりますよ、本当に。な、こういう飯を。な、これ、だいたい、これ、工事。こういうの食ってんだよ。な、だいたい工事。もうこういうの。な。バカ。本当に。な。常連アンチみたいなクソみたいなの食って。な、バカにしてるかもしれんけど、囲いもどうしろくでも食ってねえだろって言ってるけど、バカ。外食じゃねえ、俺自分家で作ってんだ、アホ。な、お前には外食に感じたんだろ？外食に。自分で食ってんだよ、みんな。自分で作ってんだよ。いつも、な、放送中に大体よ、な、今日の飯はこれってあげてくんだよ。だよな。オフ茶で。うまそうだ。毎回うまそうだなと思うんだもん。ちっちゃい。毎回うまそうだなと思う。うん。拾い子じゃない。これ動画もあんの。作ってるところまで、作ってるところで、工事、動画でこうやってね、オプチャの方でこうやって貼ってくれてやってくれるやんで、ほんとうまそうだなと思うから。これはユイが揉めないとか書くけど話しな。確か揉めねえなと思うから。嫌がらせだなと。うまそうだけど食えねえなと。これは俺が食えないから、うまそうじゃないとか書くけど、たまに。魚屋じゃないよ。工事だな。男の人です。ねえ。お前ら本当に、自分の飯見直せよ。だったら、人のことをバカにする前に自分のさ、生活がさ、な、だから分かるよな。これを見て。だって工事別にアンチコメント打ったりとかしないもん。普通のさ、常連リスナーだし、自分が空いてる時間にこうやって来てくれるよ。ね。やっぱね、余裕、心にも、ね、懐にも余裕があるから支援もしてくれるしさ、ね。ありがたいよ。な。こうやってさ、バカにする人間って自分の生活が満足にさ、ね、俺と似たりよったりの生活
な、どんぐりの性比べだから俺を叩いて満足してるよ。これは典型的だろ、こんなの。確実に。自分の生活が裕福でさ、心にゆとりあってさ、懐にも余裕がある人間は余裕があるだろう。俺の方がひどい。でもまあ、いいじゃん。それでもバカにする。青の特命さんバカにしないから別に。人のことをバカにしてさ、自分はさておきよりさ、自分のことさ、少しは満足できるようになってやるけどさ、自分の生活向上した方がいいじゃん。人のバカとかバカにしちゃって自分の現状は変わらないし。そうでしょ？どんぐりの生活はしゃあない。そうそう。料理できない優位があるよ、マシ。そうでしょ？マシとかマシじゃないっていうレベルでしか測れない。だから自分の生活は、だから結局満足できるような生活してないから人のこと叩く。あーちゃ、いけてね。いえ、いや大丈夫だよ。収まってきて、少し収まってきてるけど、なんかズキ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 する。大抵。ここら辺だな、ここら辺。ここら辺。いて。中が。ああ、びっくりした。アニサキスって何？あ、だ、なんかあれだっけ、魚かとかなんか変なのに入ってる、なんか変な糸みたいな変なやつだっけ。いや、多分そんなのないだろ、多分。俺、生物とか食ってねえし。あ、死なねえのかな、火とかで。金梅の腹水笑ってねえわ、俺。金梅の腹水に関しては、俺途中、あの、痛みとか見てて、俺、あれも、消したもん。持病とかないよ、俺。持病とかない。いや、お腹が、そういうお腹の痛みとかじゃない。ズキってなった。すげえ痛かった今、マジで。びっくりした。こんな場所痛くなことないもん、マジ。こんな場所が。アニサキスは内臓を破られて出血して天国行くんだ。それなんて読むの？膀胱炎って読むのか、それ。膀胱炎はないよね。カツカレー食った半分ぐらい。水炎。
水炎ってな、水炎って呼ぶんだそれ。水炎って何？水炎。俺病気じゃねえと思うけどね。まず。何らかの原因によって、膵臓が傷ついたり、膵臓の働きが悪くなったりする。膵炎には急性膵炎と慢性膵炎があり、それぞれで原因や症状、治療法などが異なる。急性膵炎の場合は、膵液に含まれる消化酸素が自身の膵臓にダメージを与えてしまうことで発症する。また、慢性膵炎の場合は、膵臓に小さな炎症が繰り返し起こることで少しずつ膵臓が壊されていき、膵臓の働きが悪くなってしまうことで発症する。どちらも主な原因はお酒の飲みすぎ、飲まないな。急性膵炎の場合は、胆道っていうのか？胆道に石ができるっていうのかな、これ。胆道に石ができる胆石が原因になることもあります。ないだろ、俺。俺、お酒飲まないもんね、ほぼね。そういう部分では。いかいよ。でも食べて別にチクチクしないよ。全然。なんか食べてチクチクするとかさ、血便、ひどくなると血便が出るってのを聞いたけど、ことがあるけど。どのあたり？場所？ここ、ここ。ここからここって感じ、ここ。ここだな。今ちょっとさ、ちょっとズキズキしてるというか、そこまでやりたくない。ズキちょっとしてるけど、ここって感じ。痛みがあるところは。いや、今、初めて。胃がムカムカしてるのは、もう、飯食うと胃がムカムカして、今してる。んで、その、ここ何日間かもう吐いたりとか、飯食ったら吐くか、何、下痢になる。左側だね、左側。あれかね、飯食ってさ、この子、俺、丸飲みやるじゃん。丸飲みやるからとかかな。丸飲みとかやってるから、肝臓とかにこの、胃とか、やられてんの。だからかね。ただ単に。おなら出る出る。おならは全然出る。うんちも出るし。大腸がんになりやすいんだ。ガメラ、いやー、痛いのは嫌だけど、痛いのは嫌だから、痛み止めはねえかって、こんなのが続くんだったら痛み止め欲しいけど、その、胃カメラをやったところで、その入院したりとか病院に行くっていうお金がないし、意味ないね、検査する。痛み止めは欲しいけどね、こんなの続くんだったら。俺、血便出てないからな、別に。消化器系統なんかね。別に、うんちも毎日出てるしね、普通に。毎日ちゃんと一回は出る。いや、別に俺ね、そこら辺も金梅とあまり変わらないんだよ。いつ死んでもいいよ、俺。死んでも別にそこは、別になんか生きたいなとかいうのはないのよ。自然に別に病気になればなるで死んで、別にそこにもがく必要もないとか治療したりとかする気もないよ、俺。これ、のんちゃんとか付き合ってる時ももうずっと言ってたことあるんだけど、別に病気になってガンだろうが何でも痛みさえなければいいんだ、俺。それで治療して治るとかも、ね、治療しない、金ないし。金梅みたいにね。300万とか500万とかって貯金があってっつうんだったらまだしも、俺貯金ないし、払えないし、ね、治療受けられないもん、まず現実的に。検査を受けたもんだから意味がない。痛みとかさえなければいい。俺痛みが嫌だからさ。痛いの嫌いだから。まあ誰でも嫌いだかもしれないけど。だからね。
いやー、よかった。医者も止まった。タバコはね、ちょっとやめれねえかな。急性すい炎はめちゃくちゃ痛いんだ。まあ、そうなんだな。どんだよ、ズキって感じ、今のは。今す、一回目痛さは、ガンって、ここの痛みが、チクッていうんじゃなくてさ、なんだろう、グラッていう感じで、なんていうの、これ。なんて言えばいいんだろう。お腹の痛みとは違うよ。お腹が痛いじゃないんだ、これ。もうね、ガンの末期患者とかそうだね。溝じゃないんだ、溝ではない、ここだな。溝はここら辺でしょ？こっち、横。ここら辺、こっからここ、心臓って大体さ、ね、まあ普通の人は真ん中、ここちょっと若干こっち側にあるぐらいじゃん。そこよりもここら辺、乳首よりは下、ここだな。神経痛ってこの場所に来るの？内側に。なんか神経痛って顔面神経痛を思い出すからあれなんだけど。肋間神経痛って聞いたことあるけどな。なんかどういうのかわかんないんだよ。うさび。何それ、なんとか神経痛って、なんつうんだそれ。座骨神経痛？何？俺、神経がやられてんの？なんで？ 聞いてわかんねえか、みんなに。つか、みんな医者じゃねえから、だいたい診察してねえし、だいたいわかるわけねえんだよ。山勘だもんな。やろー！黒ギカルのせいでこんな体もまでボロボロになりやがってや。黒糖の野郎。お尻粉塵ないな。ホルモンバランスが乱れてるの？そうなのかね。まあ、食生活も適当でね、飯食ってねえしな。雑骨じゃないの。うるさみ。やばいな、これ。まあ、大丈夫だろう。だってあるもん、こういうのは。ここの痛みはなかったけど、な、後頭部が痛いとかも、もうね、今から8年前とか9年前ぐらいから話だし。一時期良かったんだけど、全然出てなかったんだけどね。長野と付き合ってる時は別にそれなかったもんね。長野と付き合って少し経ってからか、なかったもんな、この後頭部の痛み。のんちゃんと付き合ってる時はあったし、またも最近出てきた、この後頭部の痛み。栄養失調なんじゃない？俺、ただ単に。栄養失調。こんな体重痩せてるわけじゃん。だからこの、痛みとかあるんじゃない？座ってても立ちくらみしたりとか、ふわーってなったりとかするときパッと一瞬あるけど。水分は取ってるな。ストレスもあるのかもな。でもストレスでなんか病気になるって、なんか俺あんまり経験がないからな。話は聞くけど。コンビニ弁当ばかりだめ。まあ、コンビニ弁当そんな食べてないよ、俺。最近。後頭部はもう、9年前とか8年前、後頭部の痛みはズキズキズキだって、立ちくらみももちろんそうだし、それ倒れたこともあるし、貧血で倒れたこともあるし、座ってても立ちくらみしたのも、それも、そういう、その当時、のんちゃんと付き合ってから、少ししてから、そういうのあったけど、ただ、長野と付き合って少ししてからはなくなったな、それが。で、また、最近になって、ずっとなかったんだけど、ここ最近になって、後頭部の痛みが出てきた。長野ってラッセン、そっちのじゃない。そっちの長野じゃない方ね。寝不足は発毛に悪いですから、まあいいよ、毛はもう、どうしようもないでしょ。偏頭痛持ちか。
もう俺偏頭痛じゃないもんな、絶対に。これ立ちくらみから来てるからね、絶対に、座って確かめ、座ってんのにクラーッとすんなよ、座ってんのにクラーッとすんの。例えば、まあ、この状態でもクラーッとする時もあるし、うんこ座りの時もそう、こうやってうんこ座りで多分こうやってなってるじゃん、こうやってなってる時とかもうクラーッとする時があるんだよ。立ってねえんだ、だから立ってねえから立ちくらみではないんだろうけど、初見見ろの特命さんいらっしゃって、貧血症でも後頭部も痛くなるんだよ、後頭部も。俺関係してると思うな、この後頭部が痛いのとこの立ちくらみって関係、多分関係してると思ってるんだけど、ただ後頭部が痛くなって立ちくらみするわけではないからさ、別に、痛い時は痛いだけであって別にそれで立ちくらみってことじゃないからな、しゃがむ、立ち上がんないんですよ。そう。しゃがむ、立ち上がりで、たまにクラクラあるわ。バカ、俺そんなこと言ったか、武器。しゃがんでる時に、しゃがんでるから座ったりとかする時に立ちくらみするって、立った時に立ちくらみをするようなの言ってねえだろよ。頼むよ。話聞け。それは座っててな、立てば立ちくらみあるよ、よくそれは。そうしたらいるよ。病気、ゆいが病気になってかなっても、まあ年齢的にもね、本当に。G、孫可愛がるな、いねえよ。孫はいません。まだ。G って言うなよ。お前さっきから G、G、G、G ってお前書いてるやつだろ？俺もでいちいち。G じゃないよ。次役やる。今日昼間寝よう。